ラーメン。今文字でか。そう、私も文字でかいから。この時間の配信ですから、ありがとう。みんなこんにちは。こんにちは。やばい、すっぴん配信。もうだって口に血色なさすぎ、私見て。今と配信初めてじゃない？うん、初めて。公園出んのかな。うん、ポジション一緒やからな。うん、Mな。うん、仕事ワンオペ中やって、大変、頑張れ。おはよう、行くね、待ってるね。やっぱめっちゃ元気だれ。なあ、いただきます。レイニョかな、違うか。仕事休憩あと10分で終わるから、顔見えてよかった、頑張れ。そう、頑張れ。美味しすぎる。緊急配信です。緊急で配信回してます。これ私の鉄板ね。餃子をなんか恋凛はキムチチャーハンと餃子、うん、餃子はでもちゃんとニンニク抜きだから、うん、安心して。ニンニク抜きを買ってきてくださいました。 I love you。 やばい、出演メンバーが一人二個ずつ食べれる個数やな。うん、キムチチャーハンめっちゃ美味しい。うん、うまー。王将っていいですね。うん、うまー。黙食。なんか今の見てからこっち見たら文字ちっちゃくてこうなる。文字ちっちゃいな、それ。うん、めっちゃ美味しい。本当に美味しい。おいしい、大好き。最近王将さん多いよね。うん、王将さんってさ、多分さ、スタンプルカードみたいな、たまったらさ、お皿もらえるみたいなキャンペーンやってるんやろな、うん、この前お皿くれた、私に。え、そんな言ってんの、運営さんが。あ、そういうことか。うん、今これあげるって。父ちゃんさ、うん、なんかワイヤレスイヤホンとかもらってたよ。うん、王将で。うん、すごいね、スタンプカードで。うん、すごいな、それは。王将って書かれたワイヤレスイヤホン。すごい、そんなんあるんや。あとなんか充電器、あの置いたら、え、めっちゃすごいやん、それ。すごいな、王将ヘビーユーザー。うん、いいね。あ、うまー。服にめっちゃ醤油ついてるから、醤油の干ししたらごめん。干し？匂いじゃない。匂い？うん、臭いって勘違いされて干しになってんじゃん。やばい、私のことブロックしてる人。え？ブロックされてるなお今。そうなん。うん、今日はこれで終わり。配信1日1回。めっちゃ美味しいです、キムチチャーハン。あ、そうそう、この前な、一緒にマリオパーティーな。うん、めっちゃ楽しかった。なんかそのさ、配信見てくれてた友達がさ、うん、その後買いに行ってて、面白そうすぎて。あれ、あれマジで買う。お金貯まったら。友達2時までやってたって言って。一人で。あの友達と友達同士で。え、いいね、やろう。やってたらしい。めっちゃおもろい。あれ絶対楽しいよ。楽しかったな。うん、もう一回やりたい。もうさ、スゴロクのさ、うん、最後まで誰が1位か分からんのがさ、うん、めっちゃ分かってん。いや、あれさ、逆転すぎやろ。もうこれはなんか誰も思ってないよ。絶対さ、キノピコやな。言うばっかりキノピコ。ただ1位や。めっちゃおもろかったよな。な、絶対ユマかキノピコやったよね。いや、私はでもコインだけ荒稼ぎしてたから。奪って。詳しくはあの
YouTube の方をご覧ください。裏ナンバちゃんの配信アーカイブをご覧ください。めっちゃおもろい、めっちゃおもろい、ほんまにおもろい。あれ私も見返す普通に、あの配信家で。そう、みんなでな、4人でちゃんとやったら絶対もっとおもろいな、うん、ボットやったから面白いところもあったけど、うん、そうなんですよ。ちょ、また寝ぼけてた。だって、え、絶対嘘。的確にブロックしに来てる。さら早くナンバ来て。まだ来てないのか、頑張れ。え、昼ご飯、え、ちょっと遅めじゃない？昼ご飯、やべ、時計なかった。最近時計つけるからこうやって見るの癖になってる。全然なかった。めっちゃ美味しい。もぐご川、ありがとう。道頓堀の川眺めてるな、透き通ってる。嘘つけ。嘘つけもよくないけど。紅生姜は食べません私。みんなやっほー、食べれません。洋生にベベ生姜入ってんの？わかんない、これ人参ちゃん、人参。私辛いもの苦手なんだ。やんな、好きやんな、キムチチャーハン。でもそんな辛くないよ。キムチダメ。うん、母国の飯だけど。え、出てこやんの？毎宅。え、出てくる出てくる、おばあちゃんのお家とか出てくるけど、私はナムルしか食べへん。おかずはいっぱい出てくるの？うん、なんかすごくたくさん出てくる。うん、10品くらい。おばあちゃん、うん、めっちゃ美味しい。目の前にルカおるんやけど話聞いていい？いいじゃん、合流してるじゃん、おめでとう。今日おいでね。エビツタ、あ、エビツタいいですね。あ、紅生姜食べれないって人もおる。何これ、怖っ。 え、 えぐ長いライン。え、待って、めっちゃ怖いねんけど、後ろに、え、めっちゃ怖い。そんな写真ないねんけど、私心霊写真、後で見せて、その写真。怖い怖いな。マネージャーさんから今連絡が来て、しかもなんか霊園とか書いてあったよ。ん？お墓じゃん。ってこと？何の話してるの？マネージャーさん怖っ。やば、気になる。え、終わったら見せて。めっちゃ怖いんやけど。信号待ちでコメント打ってる。え、何の話やろうな。私そんな写真送った記憶ないねんけど。え、怖っ。ゾッとする。え、すごい、紅生姜でご飯いっぱい。すげえ。ね、やばい、配信見てたら本当にされた。あ、本当にいたのね。あ、え、嬉しい。最近西馬ちゃん気になってるんですけど、どこから始めるのがおすすめですか？どこから始める？どういうこと？ツイッターのフォローとか、ツイッターのフォローと X のフォローと、あとはあのショールーム、ショールームはこれから毎日配信やってるので、ショールームは絶対フォローで、とりあえずショールームから始めてみてはいかがですか？一緒にしゃべりしよう。怖いんだけど、私心霊スポットなんて行ったことないで。今わラーメンいいな。ツイッターフォローしてます、嬉しい、やった。私も X インスタグラムしてるので、ぜひフォローしてください。フォローしちゃってま す, ます相互フォローです。今とね。あ、サラクマありがとう。やべ、すっぴんだからちょっと可愛くない。今日も髪型はお任せでします。なんかクマ、メイクさんのクマさ、今ハロウィン仕様なん？え、そうなん、そうなん。あ、でもサラのやつは普通のクマだわ。ありがとう。ゾンビのクマ、ゾンビのクマなんてあんの？え、ほんまや、中国ね、それ。 あれじゃない、キョンシーじゃない、中国のお洋服がチャイナルか。さっきグスプでユマちゃんのアクサチ引きしたよ。え、大事にしてね。ツイッターやってたんや。やってますよ。サラもすっぴんだったよ。え、嘘、ほんまに？そう、そう、見に行かせていただいて、めっちゃ面白かったです。ユマはさ、スポーツとか見たりする？全然見ないかも。でさ、そもそも全然見たこともないっていう等しいくらいやってんけどさ、うん、もうめっちゃ面白いよ、うん、一回現地行ってみたら、うん、びっくりした。わーみたいな。サッカーとかスポーツ観戦
めっちゃ楽しい。サッカー？うん。皆さん行ったことありますか？スポーツ観戦。ほんまいないな。仕事戻ります。頑張れ。紅生姜の天ぷらも食べれません。ダメです。バスケも行ってみたいな。バスケ楽しそう。な。ルカ、クマありがとう。ルカは何だろう。サラ、ルカ。ルーでも作っとく。ルこうやんな。こう。ルっぽくない？毎日配信って大体何時くらいが多いですか？夜が多いですね。夜。結構公演がある日はこうやって合間にやったりするんですけど、公演がない日は多分大体夜です。すげえ。ゆっち単押し。本当？嘘つけ。絶対嘘。はい。かっけえ、かっけえ。野球とバレーボール。マジ？あ、劇場待ってます。見たいな、ちょっと。え、私野球行きたい。ね、わかる。え、野球めっちゃ楽しそうじゃない？うん、なんかすごい声出してるイメージある。先輩メンバーさんとかもさ、うん、なんかな、もうなんか歌とかあるやん。あ、うん、めっちゃ楽しそうやな。楽しそう。見る方も楽しいし。イニシャル H です。え、 H なん？ほんま？千葉ロッテ。うわ、地元やん。そう、確かあれやんな。ね、みえさんが。でもなんか私 お父さんが野球好きなんですよね。うんうん。でなんかめっちゃ見てた気がするけど、千葉ロッテじゃなかった気がする。いいね。ハクハク頑張れ、ありがとう。頑張れ。ポンポンポン。もうシーズンが、あ、シーズンとかあるのね。うますぎる。すごく美味しいです。半分でやめときます。公演後に食べますね。えら、なんかみんなどうやって応援するチームとか決めてんのやろな。地元とか難しいな。うん、確かに。ほんまにどうやって応援するチーム決めるんですか。ね、どうやって決めてんの皆さん。ゆっち今日すっぴん公演。違います。メイク4番目だからさ、めっちゃ焦るんだけど、どうしよう。地元の、あ、親の影響、うん、確かにそうやんな。親の影響とか大きいよな。フィーリング、聞く音楽とかさ。あー、野球は今ワールドシーズンと日本シリーズ。あ、難しい。あー、家から球場が近いとことかもある。なるほどね。れっちゃん元気。れっちゃん元気でよ。さっきめっちゃ暴れてたよね、れっちゃん。うん。例のあったんかな、ほんまに。でも暴れてそうじゃない。結構りんは三重ならドラゴンズじゃない。そうですね、初めて聞いた。中日。大体地元のチームを応援する。え、そうなんだ。好きな選手のいるチーム、日本一を決めるみたいな。もう終盤戦です。え、マジか、終盤戦か。バイノーシサッカーチームはユニフォームがかっこいいから。なるほどね、そういうこと。あ、関西では阪神が正義で巨人が悪と学校で習うとか。え、そんなんの大変やな。餃子食べて終わろう。いっぱいあるね。あ、だから NMB のファンになりましたって方も。うん、地元の大阪住みのアイドルみたいな。大阪のアイドル、そういうのもいいですね。まあそれはあるね。
アイドルみたいな推し方ね。グッズもすごいもんね最近、うん、スポーツ。もっと勉強してハロウィンしよう。もっと勉強して楽しみたいなと思います。ね、ちょっと野球勉強してみようかな。誰か教えてくれへんかな。こうちゃんもちょっとサッカーが見てみたい。ね、なんか男の子の習い事といえばサッカーみたいな感じだったからさ。うん、それでいたらニンニク臭いのか。いや、今回ニンニク抜きにしてくださってるから。うん、ちゃんと。うん、ハッピー。では皆さん、この後公園で会える方はお会いしましょう。見てくださってありがとうございました。ありがとうございます。それでは男女を読みます。サラレインボースターありがとう。レインボースターでどうやって送れるんだろうね。13位グリグリパンチありがとう。12位コンペトありがとう。11位コマドトザンブありがとう。あ、星んざした。笑える。もう欲しい、みんな欲しい。10位ミメンありがとう。8位マサヒロありがとう。大丈夫です、皆さんニンニク臭くなりません。7位マルくんありがとう。6位ミツキありがとう。5位カズありがとう。4位ケイタンありがとう。3位キョウフミありがとう。やばい、もうすっぴんやばい。1位アズマ一心ありがとうございます。はじめまして。ありがとうございます、来てくれてめっちゃ嬉しかったよ。またね。おい、欲しいやね、もうみんな欲しいやん。ゆまちゃんと配信できて嬉しかったです。またマリオしようね。ありがとうございました。またね、バイバイ。おやすみ。おやすみ。はい。いや、本当に唇に結局ない。おい、星やね。ゆっちって星。え、星こえち。なんかみんな星。まあまあまあいいでしょう。じゃあ男女読みます。13位タカさん、12位タクさん、11位ちょい黒髪のあつしさん、10位エペちゃん、じゃあペーちゃん、エペックスに引っ張られました。10位ペーちゃん、9位サムさん、8位ちやき、7位まっこさん、6位すーくん、5位野原しんのすけのすけ、4位あずま一心、3位ルカ、2位みんなの白米ハクハク、1位サラ。ありがとう、みんなありがとうございます。ゆまちゃんの顔が好き。ありがとう、優しいね。みんな連携が似合う小夜松。じゃあ終わります。みんな公園待ってるね。遊びに来てね。バイバイ。